乾杯。若干寒い。じゃあ何してんの？かわいいね。平泳ぎだよな。平泳ぎマジでなんで泳いでんのマジか。また潜るよ。えあらクロール。クロールに切り替えた焚き火台のめっちゃおもろいな。何転がしとんのこんなにおじさん背景に。何ほやわ。